奴らならもうすぐ我が手の中に。そうか、あいつらはわしの貴重な実験材料だ。くれぐれも生け捕りにするよう M2 コマンドの奴らに念を押しておけ。は何分お前たちマシンミュータントはちーっとばかり願望が過ぎるからの。特にメガキャノンシグマの連中はですか。プールのカルキから目を守る新処方。信頼でしょ。新ローの子供のフードドラゴンケースにね。プールのカルキから目を守る新処方。信頼でしょ。新しくなった新ローの子供のフードセーラーケースにね。そして囚われの身の悟空とトランクスの運命はいかに。とどめは派手にぶちかませ。驚異の 3D バトルフィールドに集団戦闘システムが実現。ドラゴンボール Z 偉大なるドラゴンボール伝説 Now on sale。 スーパーミッターボ出現。ヒーローを育てろ。オリジナル対戦必殺技を奪え。最強ヒーローは誰だ。SD ウルトラバトルセットでお得。この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りしました。